ねえママはどこにいるの？ねえ味方たち目に焼き付けて抱きしめ、虫が鳴きざわめく8月の疑問ザカとセンスや小さなこの子が望む微笑んだ5月は来ない、紙風船を空へ高く、そこには涙が溢れて、赤い飴玉思い出がほら一緒に溶けてなくなる、泣き声が響く午前4時頃、大好きな絵本を読み寝かしつけ、暗闇の中さよなら、紙風船を空へ高く、そこには涙が溢れて、赤い飴玉思い出がほら一緒に溶けてなくなる、あとなるなるで涙は終わる、日が枯れ落ちたその底へ、信じずっと空よ届かずもない真昼の13時、彼女は無口に今も